こうアメリカでいろんなこう活動を展開していくときに、その先生の中で先生アーティストですかそれとも工芸家ですかってちょっといやらしい質問ですけど。今言葉で言うとね、工芸という言葉とアートというオブジェ系のアートっていうのがありますよね。そうするとそれまではね、日本語はね、工芸という言葉をクラフトって訳したんですけど、もうクラフトっていうのをやめようよ、だから工芸は工芸でいいじゃない、ただもう一つ民芸っていう言葉があって、僕も竹の勉強っていうかその日本のね、文化を勉強しようと思った時に民芸品っていうのが言葉を分かって、柳先生がやってる民芸運動っていうのの本相当ありましたからたくさん読ませていただいて、日本の民芸活動っていうのはそれこそその台所からさ茶の間文化まで、それが今度は座敷とか、茶室があるところでお客さんを接待する場によって人のもてなしのための空間、僕らはさ創作やっててね、創造って言ってもいいんですけど、で創っていうだからこの創っていうのがね問題なんで、だからこうだとねこれメイクになっちゃうんだよ。メイククリエイトだからそのやったらもうものすごい差がここはっきりしてきてるんですよ。じゃあそうっていうじゃん、これ一つそうっていうのがあったんだここに、それはそうっていうタイトルなんですけど、そうって初めてものを作るっていう言葉の意味。なるほど、創立記念日の創立者のそうこれだったんだなと。つまりクリエイトするのがアーティストだと。そうですね。そういう理解でよろしいですか。そうですね。だから教わっちゃダメなんですね。教わった技術の伝承、だから伝承っていうのはそうなんですよね。